目指して歩いてる。もしも未来に不安感じても、その笑顔忘れずに。果てしなく青い空、傷ついても僕がいるから、信じていたい、見つめていたい、誰も止め今の一撃で数百、いや数千の良き心が消滅したぞ。え、お前が斬ったのは総海山の者たちの良き心だ。あ、おたる、暗黒団の言葉を信じるな。もう一度行くぞ。ダメだよ、僕が攻撃したら総海山のみんなの良き心が消えてしまうんだ。おたる、俺は行くぜ。トラオたちのことが気になる。私も行きます。私も。待って、ワタルちゃんに良き心が戻らない限り暗黒団を倒すことはできないわ。暗黒団の鎧の中にあるワタルちゃんの良き心を取り戻すのよ。できるのか、そんなこと。お前たちにならできるわ。どうした、戦う気力もなくなったのか。負けを認めるんだな。負け。これから私は第七階層死の世界に帰る。私を止めたければいつでもその剣で切りかかるがいい。僕はどうすればいいんだ。戦うのだ、渡る。できない、渡る。できない、できない、できないよ、渡る。心だよ。え、スズメが守ってくれたのね。私だけじゃない、ここにいるみんなが守ってくれたんだ。でも渡るの良き心は眠っているんだ。このままじゃここにいる良き心たちを助けることができないよ。ここはあんなところに暗黒だが。ホムラベ・ワタルの登竜剣だ。僕がワルモンダーを倒した証拠に僕の剣を第七階層に置いておくよ。ホムラベ・ワタルはワルモンダーを倒して僕との約束を守ったんだ。それなのに僕はやるよ。僕の戦いはまだ終わってはいないんだ。
渡る。龍神丸、剣を捨てて。何？僕は僕の戦い方をするんだ。だからお願い、剣を捨てて。分かった。暗黒だ。やっと戦う気になったか。暗黒だ、魔界へ帰ってくれ。何？どうした？渡るの良き心の中に光が。暗黒だ、みんなに良き心を返して魔界へ帰ってくれ。血迷ったか、救世主渡る。誰にだって心はあるんだ、魔界の者にだって。黙れ。どうやらお前はこれまでの救世主とは比べ物にならぬ臆病者らしいな。お前たちなど弱い前に私のこの手の一握りで消え失せるのだからな。そしてもっと弱いのはお前たちの良き心だ。良き心は弱いかもしれない、でもその心があるから僕たちは争わないんだ。黙れ。ワタルがみんなの良き心に語りかけている。魔界の者に奪われたって良き心は力を失ったりしないんだ。そうだよワタル、良き心の力はなくならないよ。良き心がある限り僕らは一つになることができるんだ。心を失った者はすでに魔界の者と同じだ。お前の力ではもう何も変えることはできん。そんなことはない、良き心の力はいつでも僕たちの中にあるんだ。あれは新星人の宇宙船。良き心みんなの心は決して決してなくならないんだ。良き心たちに通じたんだ。みんなの良き心だ、暗黒団を倒したんだ。渡る、見ろ。え？これは渡るの良き心だ。僕の良き心、僕の良き心が戻ったんだ。それはどうかな。え？あれは？あれが暗黒団の実体だ。前の良き心は渡さぬぞ。次はどこを狙う？やめろ！お前が良き心を渡せばやめてやる。え？渡さぬと龍神丸がもっと苦しむことになるな。やめろ！ならば良き心を渡せ。やめろ渡る、良き心を渡してはならん。でもお前に良き心がある限り暗黒団には負けない。お前の良き心は、やめろ！良き心は渡す。だから龍神丸を苦しめないで。渡る。よかろう。龍神丸は僕の友達だ。龍神丸のためなら良き心なんていらない。僕に良き心がなくなっても龍神丸がいてくれる。龍神丸、龍神丸、僕の良き心なんだ。
前こそ私の良き心だ。良き心の少年よ、お前の心をしかと受け取った。悪しき者よ、聖なる血より去れ。これが暗黒道の悪しき心。今こそ悪しき心を断つのだ。はい。暗黒道よ、赤い家去れ。ありがとう、龍神丸。刃を持って悪を断つことだけが救世主の戦いではない。その心を忘れずに。はい。さらば、良き心の少年よ。龍神丸！渡る！渡る！渡る！やったな、渡る！おーい！母上。青龍殿に平和が戻りました。ワタルが暗黒ダーを倒したのです。昇竜士。はい。トラ王と仲良く。え？これからは二人で総海山の平和を守るのです。母上、母上、母上、母上。青龍士様、昇竜士様もご無事で。青龍一様、母上。あ、虎だ。母上、暗黒団はやっつけたぜ。虎を、母上が。え、虎王様。あ、虎王。一緒に。うわあ！あい、トラ！
巫女。いよいよ出発ですね。皆さんが暮らせる良い土地がきっと見つかりますよ。ありがとう聖主、あなたのことは忘れません。皆の者のこの度の働き、亡き母に代わり礼を言うぞ。ありがとうございます。ドラオ、悲しいのはわかるけど、いつまでもしょげていたら青龍飛様だって悲しむと思うよ。渡る、そっちは小龍飛だ。え、ありがとう渡る。私もいつまでも悲しんではいない。トラ王という頼もしい兄弟ができたのだからな。俺様が兄貴だ。あちしは嫁だ。みんなには世話になったね。元気で暮らしなよ。スズメも元気でね。親孝行するんだぞ。わかってるよ。私の本当の名前はイブって言うんだ。でも私はスズメの方が気楽でいいから、この名前はあんたにあげるよ。私に？聖樹と幸せになりなよ。じゃあね。おい渡る、トラ王とは友達になったけど、お前とはまだ友達じゃないからな。分かってるよ。どうどう、いつでも遊びに来いよ。おい渡る、ちゃんとこれでお別れかと思うと悲しいわ。そうだね。同じ神武会に住んでおれば、またいつか会うこともあろう。達者でな。皆様もお元気で。バイバイ納豆ちゃん。あばよ豆娘。聖獣、お前はもう人形じゃない。心を持った一人の男だ。自由に生きろ。トラ王様、元気でね。ありがとうございます。バイバイ聖ちゃん。あ、僕には帰らなくちゃ。そうじゃの。今度は渡るの世界に堂々と遊びに行くからな。待ってるよ。あちしも行くぞ。うん、龍神丸が待っておるぞ。うん、じゃあみんなさよなら。ねえ龍神丸、今度の旅で僕は何をしたんだろう。トラ王が元に戻ったのは聖樹のおかげだし、その聖樹が心を持てたのはドルクのおかげだもん。トラ王も聖樹もドルク、渡る、みんなお前がいたから変わることができたんだ。僕が？渡るは閉じた心を持つ者を変えることができるのかもしれない。良いか、良き心は決してなくなりはしない。それを忘れる。帰ってきたんだ。なんでみんなこんなところで寝てるんだろう。兄貴、渡る兄貴、渡る兄貴、兄貴、僕は兄貴なんかじゃないよ。待ってくださいよ。勘弁してよ。僕が総海山から帰ってきてから、町の様子が少し変わったような気がする。なんていうか、
前よりも住みやすくなったっていうか、町が優しくなったって感じなんだ。龍神丸は言っていた。良き心はなくならない。それを忘れるなって。忘れないさ、絶対に。それは総海山のみんなの思い出と一緒にいつまでも僕の中にあるんだ。忘れない、忘れないよ。忘れないでね。